Let's go, baby. Miyoshi camp. Last day of Miyoshi camp. じゃあ行きます。テイクワン。Last day of Miyoshi camp. Starts now. Let's go, baby. はい、OK です。5日間ありがとうございました。ミンデキッチンでのご飯を楽しみに、練習を乗り越えることができました。5日間本当にありがとうございました。元気出して。はい、僕が一番元気です。岸本結構すかしてる感じ。いや僕なんか、ね、動画の前になるとねちょっとすかしてますね。ああそういう感じね、はい、結構元気です。本当今日マジ元気出していく。うん、ちょっと楽しみにしてる。来ました。映りたがり、映りたがり。今年 YouTube 出るっていいと思うね。今年はお願いします。いっぱい。じゃあ、俺が取りに行くんじゃなくて映り込みに行くのわけ。あ、そうっすね。そうそうそう、今のいいっすよ、ね、そうそうそう、そういうことそういうこと、そういうこと。ざとらしいな、それは。やっぱこう、自然と来ないと、こういうこと。自然と、あったんやみたいな。今結構自然な感じで来たつもり。今結構自然だったと思うよ。ほんますか。うん、みんなの輪にこう。そうそう。俺見すぎなんかな。見すぎやん。レッツゴお、うまいね、ヒョンジン。よし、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 手応え的にはどうでしょう。まあ、打った瞬間かなと思ったんですけど、ゴール前とかよかったです。でも今日、まあ、どうでした、キャンプ。キャンプ、うん、まあいろいろアクシデントというか、まあ雪とか大雨とかあっていろいろ大変でしたけど、まあ5日間通してみれば充実したキャンプを送れたかなって思います。自身の状態はいかがですか。上がってきました。自分的にも、まあ、満足いくというか、まあ状態は上がってきてるんで、このまま落とさずにシーズンいけたらいいですし、もっと上げていきたいなって感じです。さあ今日登板しましたけども、はい、手応え的にはどうでしたか。3日前の登板、オープン戦の登板で出た課題をしっかり克服して投げれたかなと思います。どういったところを今日課題に挙げてマウンドには。ストレートは前回良かったんで、スプリットで空振り取れなかったのは課題だったんで、インディゴのいいバッターたち相手にフォーク、スプリットで空振り取れたのは大きかったなと思います。はい、はい、全体もちょっとここでもう切っちゃうから、整備ともう片付けとかある程度やって、説明前にちょっとゲージ下げたりとか、整備ももう今日はもうファールゾーンまでしっかりやるって。はい、はい、お疲れ様です。お疲れ様です。三好キャンプどうでした。あ、ご飯がとても美味しく、町の人たちがすごくいい人たちで、充実した5日間でした。すごい歓迎ムードだったよね。あ、そうですね。みんな力になってくれてるの、応援してくれてる感じでした。しっかり練習できましたか。できました。ちょっと気温は寒かったんですけど、
本来はこんな寒くないんで、うん、これ見てる人たちもぜひ池田市、三好市に来てください。お願いします。地域貢献活動もしっかりして、はい、よかったですね。よかったです。楽しかったです。開幕へ向けてメッセージお願いします。開幕、そうですね、とりあえず開幕1戦目を取れるように全力で頑張って全期後期優勝します。で最後は日本一になり、個人としては NPB に行けるように頑張るんで応援お願いします。ありがとうございました。お疲れ様でした。お疲れ様です。お疲れ様です。さあキャンプ終わりましたけども、チームとした状態いかがですか今？そうですね、実戦も多く取り組んで、まあ、みんな個人の課題もしっかり見えてきて、まあ、その課題にこれから帰って取り組んでいったら、まあ、いいチームに仕上がっていくんじゃないかなと思います。この三好キャンプ初めてでしたけども、どんなキャンプでした？そうですね、まあ天候が悪かったりいろいろあったんですけど、地域の方々に支えられながら、とてもいいキャンプができて、いい準備期間になったと思います。キャプテンとしてこういうインタビューは慣れましたか？いや全然慣れてない。慣れてない慣れてない。マジで慣れてない。本当、はい、結構受け答え綺麗じゃない？そんなことない。本当ですか？うん。最後に開幕へ向けて一言お願いします。はい、開幕まで残り1ヶ月を切っていて、まあ、自分たちはしっかり課題を克服しながら、上を目指してやっていって、しっかり全球勝できるように仕上げていきたいと思います。応援のほどよろしくお願いします。キャンプお疲れ様です。このキャンプで出た課題をしっかり持ち帰って開幕に向けてみんなでしっかり準備していきましょう。それでは一応締めで締めさせていただきます。お手の拝借よーっ。ありがとうございました。なんか閉まらなかったね。なんか絶妙な間合いがあったね。閉まった。どう格好いい今の。ぬるっとしたよね。いやまあ慣れないもんですね。慣れないもんですね。もうちょいですね。もうちょいです。もうちょい時間ください。ちょっと頑張りましょう。頑張ります。出した。